百州武道具店の動画。剣道昇段審査筆記試験初段の部、三つの許さぬところについて説明せよ。模範解答例。1、相手の怒り頭。相手が打突の動作を起こすときは必ず隙ができるものであるから、その動きの瞬間をすかさず打突するのである。2、相手がこちらの打突を受け止めたところ。相手が打突を受け止めたら相手が攻撃に出れないよう続けて打突するのである。3、相手の技の尽きたところ。相手が連続して打突してくるところを間合いと体勢を失わないで打突をかわしていると、相手はいつか技がつき呼吸も乱れてくるので打突をやめる時がある。そこをすかさず打突する。こんにちは、百州武道具店のぐらです。やってますか。お、今日は昇段審査の筆記試験初段の部から3つの許さぬところっていう話をします。模範解答を一字一句覚えてそれをそのまま書き写すなんてことはやんなくてもいいからね。そっちの方が大変だからね。むしろちょっと時間をとって頭で理解して自分の言葉で書ければそれで OK です。3つの許さぬところっていうのは本当に、ね、なかなか難しい言葉なんだけど、許さないこと、許さないこと、それすなわち見逃しちゃいけないところ、見逃しちゃいけないところっていうのは打つべき機会、打つべき機会、そう、つまりはこっちが打つチャンス、打てば当たるよ、決まるよっていうチャンスが3つあるってことを言ってるんです。こっちから見た時にチャンスだったら、相手から見た時にはピンチだよね。そのピンチとチャンス、この話をしてるわけです。剣道ってそうだね、まっすぐ構えているところにいくら打っていっても当たれないじゃない。じゃあいつ打てば当たるの。3つの許されるところの1つ目、1番目のチャンスは技の起こり頭なんです。相手が打ってこようとする瞬間っていうのは、ほら、小手が開いた、胴が開いた、面が開いた、隙が現れます。その瞬間を打つんです。技の名前で言うと出鼻面とか出鼻小手とか、そういう出鼻技のことですね。3つの許されるところの2つ目っていうのは、こちらの打突を相手が受け止めたところです。受け止めたところ、受けちゃった、受けちゃった、避けちゃった、その瞬間っていうのは次のチャンスが生まれてます。例えば面を相手が受けたとしたら、ほら、小手が相手でしょ。小手を受けたとしたら、ほら、次面が相手でしょ。このように相手が技を受けた時っていうのは、一瞬ね、一瞬次の技を打つべきチャンスが現れますってこと言ってます。3つの許さぬところの3番目っていうのは、相手の技が尽きたところっていう言い方をします。技が尽きたところっていうのはどういうことかっていうと、例えば相手がガンガン打ってきてもう一息ついてる時、打った後こっちが崩れなければ相手はどうしようもないから、やっぱ打つのやめちゃうんだよね。そこに反撃のチャンスがあるよってことを言ってます。他にも相手がこっちの面を打って抜けていった、振り返った瞬間気が抜けてる人も多いよね。そこに追い込んでいって面とか打てる、もしくは相小手面なんかもそうだと思います。向こうとこっちお互い小手を打った、でも相手は小手やめた、そこで終わった、でもこっちは小手面で乗っていって小手面の面で決めた、こういう時も相手の技が尽きた時に次のチャンスが生まれたっていうことを説明してます。3つの許さぬところの4番目は、4番目あるのと思ったかもしれないんだけど、これあくまで模範解答なので、この4番目、これからお話しすることを含めても、僕は全然 OK だと思います。これが答えになっている場合も結構ありますから。それは、4番目っていうのは、相手が居ついたところって言います。相手が居ついたところ。例えば、居ついた時ってどういうことかっていうと、こっちが急に攻めたりなんかして、相手が反応できてない時あるんですよ。反応できてない、足の準備ができてない、そういう時はそのまま入って面打つと。要するに相手の体が準備ができてなくて、入られたことに気がついてない、体が一瞬動かなくなる、そういう時を居ついた時って言います。そこをすかさず打ってやります。いかがでした？3つの許さぬところ、まあ今日は4つお話ししたけど、どれが回答になる場合もあります。どれ答えてもいいと思います。1つ目は怒り頭、2つ目は受け止めたところ、3つ目は相手の技が尽きたところ、4つ目は相手が居ついたところ、ここが打つべきチャンスだよっていう話ですよね。
僕のチャンネルではこのように小さな階段を少しずつ着実にステップアップしていけるような動画を配信しています。今日もご覧いただいてありがとうございました。またいつかお会いできる日よ。まだ当店の無料カタログを見たことがない人、防具を買う買わないなんて小さいことは関係ないです。ぜひご請求ください。新聞紙サイズのポスターみたいで見てるだけでも楽しいですよ。説明欄にリンク貼っておきます。